青森のあきらさん、レインボースターミティ073バラありがとうございます。大丈夫かな、お熱は。え、まだ梅雨終わってないの？もう梅雨なんてさ、すっ飛ばしたかと思って、すごい最近、え、もう梅雨終わったんじゃないってちょっと嬉しかったのに。6月か、梅雨とか本当に梅雨が嫌なんですよ。そう、26の初日、28のお話し会、29のイベント室、大丈夫かな、どうぞ、ありがとうございます。メッサンシートぴったりしたの剥がれてない、明日のなる、学校、笑顔で学校でいる自分が見える。え、熱ってね、意外と治るよね、すぐ。あ、これ無理だ、2日ぐらい続くと思ったら、次の日治ってくるね。今度はアトジャム、参加メンバー半分ヒュートーンだから、もはやヒュートーンだけどね。確かに。ヒュートーンって思った。お、ヒュートーンだって。でも嬉しかったね。そのなんか選ばれ、AKB、の AKB 選抜としてアットジャムに出るメンバーがヒュートーンが全員入ってるのが嬉しかった。小ぶりな時も絶対刺す。あーな、小ぶりにもよるんだけど、そう、小ぶりにもよるんだけど、タグちゃんはね、ちょっといないんだけど、出れなくて。そう。タグちゃん以外全員集合できてるのが嬉しい。ポツポツ程度の人、なんか、なんて言うんやろ、なぜちゃんとヒュートンに臨時に入ってもらって、もしはヒュートンとして出演するとか。いや、ヒュートンはヒュートンはあのメンバーで、あのメンバーきりですね。ヒュートンはヒュートン。なんかでも小雨とかはちょっと嫌なんですよ。小雨ってさ、なんかすんごい雨来るから。前髪も終わるし、あとなんかスマホにさ、こうわーって水滴がつくのが嫌なんですよね、私。すぐ拭かなきゃいけないじゃないですか。そう、小雨舐めてると髪の毛びしゃびしゃ。そう、俺ななんか、あ、こんぐらいならいいわって思ってたら全然濡れますもんね。セイさん、ペンライトありがとうございます。そう、
姉さん、かわいいスタンプありがとうございます。声をちょっとね、疲れてはいますね、はい、長袖は着ないですね。なんか羽織物、こう上から着る系は着るんだけど、そうけど、そう着ないね。もう暑くて着てる場合じゃない。なんなら半袖でも暑いですもんね。私多分体内に熱がこもりやすくて、体内に多分温度がこもりやすいんですよ。だから夏は暑いし、冬はすごい体がこう冷たくなっちゃう、冷え性なんですけど、冷え性っていうか体が冷たくなっちゃうんですよね。だからっていうのもあるかもしれない。そう、エアコンはつけてない。なんかエアコンつけるまででもないかなみたいな。そう、宮崎さんね、さっきまで電話してたんだけど、なんか電波が悪くてね、切れちゃったから、もうそのままショールームいっちゃった。うん、あとね、ごめん、電波がちょっと悪くて切れちゃったって言ったら、ごめん寝かけてたってごめん寝かけてたわって言ってた。方向は行けないけど、あっという間に行く予定だぜ。来てください、ぜひください。めっちゃ痒い目が。で、私最近まつげ問題があるんですよね。ここにこうまつげがここまでちょっとびっしり生えさせていただいてるんですけど、これとこれがねぶつかってこう痒いんだよねっていうのがあるかもしれない。だからここも痒いんだと思う。ここもさ、まつげとまつげがくっついてるんだよね。本当に逆まつげじゃなくて、なんかまつげの美容液を塗ったりして、めっちゃまつげが伸びたんですよ普通に。まあ、最近やってないけど、そう、
それもあるかもしんない。あとはもうシンプルに花粉が、シンプル花粉があると思うけど、まつげがメガネに当たる、え、あるよね。天の川ランドの服かわいすぎて、スマホの注意しさ、どうぞ。天の川ランドのやつね、個人的に8の衣装も好きなんですけど、あれすごい好きでしたね。雨か花粉かですよ多分。私花粉の種類が多分5月ぐらいのさ花粉があれなんだよね多分5月ぐらいの花粉が一番アレルギーだと思うんだよね。流星さんまた撮ってあげる。いやもうマジで流星さん優しすぎて怖いとか絶対言えないんですけど、やっぱり先輩なんでたくさんアドバイスくださって、たくさんアドバイスくださるので流星さんは、でもすごいいいペアだと思ってます。いっちゃんさん、ペンライトありがとうございました。15分経った。ネイルのイメージあんまないけど、興味ないの。ネイルね、できないんだよね。舞台とかやってると、そうありがたいことに舞台がこう舞台って舞台にたくさん出演させていただけてて、だから舞台やってるとね、そうそうできないんだよ。そう、でもネイルね、してましたよ。普通にしてたんやけど、でもそう、たまにあのね、なんて言うやろ、やばい、マジでこう、ほんと頭回ってないです。ごめんなさい。本当に頭が回ってない。到底も。
アットジャム見に行きたいです、ぜひ来てくださーい。マジで待って、アットマークの以降がめっちゃ気になるんだけど。自己物件生活、うん、え待って、バンビさん、公式さんがなんか初訪問していただいてありがとうございます。嬉しいです。なんか今日頭回ってない配信なのに申し訳ない、ありがとうございます。はい、つむじかじさん、ハートありがとうございます。何の話してたっけ。ネイルね、なんかコンサートの時とかはここに、この前もやってたけど、キラキラにしたりとか、セルフネイルをしてます。割とうしい。ババババンビ公式さんが初訪問、嬉しい。間違えて入ったかもしれんけど、マニキュアも持ってますけど、最近なんか買ってないから、もうなんかあんまりいっぱい持ってるんですよ、マニキュアとか。でもなんかもう女性の方はわかると思うんだけど、マニキュアとかやる方とか、マニキュアってさ、結構時が経つとさ硬くなっていくじゃないですか。もうなんかだからドロドロなっていくじゃん。だから多分もうその状態だと思うんだよね。だから一回全部捨てなきゃいけないかもしれないけど、まあわからんけど、そんな感じですね。そう、使用期限結構もうね、1年も持たないんじゃないってぐらい。意外とね、みんな女の子はみんな大変なやで。でも最近男性の方々もね、マニキュア塗る方がたくさん増えてきたよね。おしゃれだなって思う。おしゃれやなって思いますね。さてさて、はい、39分ですね。つむじかじさん、ハートありがとうございます。こんばんは、こんばんは。
今日はちょっと疲れてるかもしれないど。疲れてるかもしれないど。ユナからもらった、ユナからタンプレでジル・スチュワートのバスソルトをもらったんですよ。でしかもタオちゃんからもバスソルトをいただいて、頑張ってください。ありがとうございます。ね、ヤクルト1000なんかすごい、すごいみんな飲んでますね、みんな最近。バケツさん、かわいさん、ありがとうございます。今日なんかをさ、こう食べようと思ったんだけどね、全然普通のヤクルトと何が違う。でもなんかみんな飲んでるよね、ヤクルト1000。サヤリンもヤクルト1000コンビニにあったから、もうようやく見つけたから3本買ったとか言ってた言ってましたね。そうだね、みんななんかさ、ないっていう人が多かったり、買えた、もうあったからまとめ買いしちゃったぜみたいな人もいますね。そんなさ、そんなあれやったら飲んでみたいよね。ついこの間まで普通に買えたのに、なんかすごい流行ってるっぽい。安いのピルクル飲んでる、あれも特効なんで。乳酸菌が1000なんか1000 わかんない、なんかあれでね、体にいいんだよいいらしいね。そうなんです。ピルクル美味しいよね。わかる、マジでわかる、マジでわかる。まだ飲んでないですね。そうです、乳酸菌飲料好きなんだけど、そうそう、ピルクルってさ、あれさ、量き飲んでいい量決まってるの知ってる？意外とね、少ないんだよね。2日間ぐらいの分けて飲まなきゃいけないんだって、本当は。まあ1日で飲むけどそりゃ1日で飲むけど、
そうそう、意外とね、ちっちゃくね、書いてあるんで、ね、半分残すの無理。え、そうだよね、シンプルに気づいたらなくなってるもん、ピルクル。じゃあもう終わろうかしな。朝の目覚めが違います、だって。みんな朝の目覚めが違うのはいいですね。なんか一回試してみたい。なんか一回寝るのに全力を尽くしてみて、なんていうんだろう、なんかもうなんか栄養ドリンク飲んで、なんか、ね、今寝る用の柔軟剤あるの知ってます？私すごいびっくりしたんだけど、リラックスの睡眠用の柔軟剤があって、睡眠用の柔軟剤を使った服、パジャマを着て、でヤクルト1000飲んで、で栄養ドリンク飲んで、寝るのだとかも飲んで、で超快適な温度を調べて、その温度に室温をしからの蒸気マスクとアイマスク目元エステをして寝てみたい。そして夜10時にそれを終わらせて、夜10時に寝てみたい。で、どれだけすっきり起きれるのかを一回経験してみたいね。でも私なんだっけ、あれなんかさ、あれ飲むのよ、リポビタンファインをよく寝る前に飲むんですけど、全然もうめっちゃすっきり起きれる、あれ個人的にはだけど、リポビタンファインを飲んで、私も公演の前日とか、公演の日の夜とかによくやるんですけど、ちょっと疲れたなとか、明日早く起きなきゃいけないとかいう時はリポビタンファインを飲んで、でアイマスクをして、でなんか前舞台の方からいただいたマスク用のハーブリラックススプレーみたいのがあるんだけど、そのマスク用のハーブスプレーとか、あのお気に入りの香水とかを、そう、あの枕元にシュッてしたりする。そう、私香水とか香り物を集めちゃうんですよ。なんかそう、香水とかをが好きなんですけど、ですごいいっぱいあるから、たまにね、あの寝香水ってわかります？寝香水っていう、ちょっと寝るときにシュッてして、こう香りに包まれながら寝るみたいな、それがすごいリラックスできます、個人的には。冷感マスクっていいのかな、絶対いい。リポビタンって覚醒するのかと。リポビタンは、でもファインはあのカフェインが入ってないんですよ。そう、多分ちょっとは入ってるけど、そう、なんか寝るのに支障をきたすような量とかは入ってないから、すごい、このなるちゃんに教えてもらったんだよね、確か。リポビタンファイン飲んで寝たら朝すっきり起きれるよって、起きれるんだよねって言ってて、でそれやってみたらすごい起きれて、だからなる直伝ですね。そう、すごい起きれます。さあってくって、いただきます。13位ピーシアさん、12位ミティゾロノさん、11位カバキツさん、ミスターノア、10位ジョックスノーさん、9位ジャレンガさん、シンガポールミュージー、8
1位横吉さん、7位ゆうまさん、6位いっちゃんさん、5位ひさしさん、4位ベルちゃん会長さん、ミッサーのは、3位園長さん、2位つむじかぜさん、1位あのゆうさん、ミスが最高でした。ということで、昼とか仮眠する、仮眠もうなんか私眠い時に寝ますはい、欲望のままに生きてます。眠かったら寝る、お腹空いたら食べる、それでやらせてもらってます。はい、ということで1687人ありがとうございました。アットジャムにね、 AKB48 として出演させていただくことが発表されました。ツイッターにね、ある出てるので、よかったら見てください。そしてぜひアットジャムお越しください。バイバーイ。